高田氏です。はい、今年のおかやみこしは7月23日23日っていうのは必ず決まってるんですが、曜日がなんと日曜日。 ありがとうございました。一応面接選考会始めさせていただきます。私は佐久田氏です。よろしくお願いします。23歳です。2015年にネパールから来ました。日本語の先生から LINE にリンクを送れてもらって、これ参加しますかって聞かれて、めっちゃ楽しそうです。大なタイプなんですけど、参加してチャレンジしてみたいな。ありがとうございました。もっとアクティブになって、例えば大学行くと思ってるから、その大学にいても自分からやる行事とかも増えるかなと思って、今のところじゃダメかなと思って。もっと自信を上げて、自分で、声かけたり会話始まるのはちょっと難しいなと思って、恥ずかしいからなんか間違えるかなって思いながら、もっと話してそこにいる友達と話して出たらコミュニケーション取れたらいいなと思う。大都市でまだ一応重い。どうしよう。ちょっとでも役に立つかなと思います。